で、こいつに蹴られた後はもう覚えてない。魂のみの守護者、貴重な人柱、生かされている。エンビーなる者、マルコー氏曰く、東部内乱でも石が使われていた。ウロボロスの入れ墨に賢者の石の錬成人。ただの石の実験にしては謎が多いですな。これ以上調べようにも今や研究所は瓦礫の山だしな。ああ、君たち、鋼の錬金術師君の病室はここかね。はい、ここで。軍法会議所で犯罪リストでもあされば何か出てくるかもしれねえな。我が輩はマルコー氏の下で石の研究に携わっていたと思われる者たちを調べてみましょう。失礼するよ。キングブラッドレー大総統。ああ、静かに、そのままでよろしい。大総統閣下、なぜこのようなところに。なぜって、お見舞い。メロンは嫌いかね。あ、どうも。じゃなくて、軍上層部をいろいろ調べているようだな、アームストロング少佐。は？あ、いや、その、なぜそれを。私の情報網を甘く見るな。そしてエドワード・エルリック君。賢者の石だね。どこまで知った？場合によっては。冗談だ。そう構えずともよい。は？軍内部で不穏な動きがあることは私も知っていてな。どうにかしたいと思っている。ああ、それは。おお、賢者の石の研究をしていた者の名簿だな。よく知られたものだ。この者たち全員行方不明になっているぞ。第五研究所が崩壊する数日前にな。敵は常に我々の先を行っておる。そして私の情報網をもってしても、その大きさも目的も、どこまで敵の手が入り込んでいるのかもつかめていないのが現状だ。つまり探りを入れるのはかなり危険であると。ヒューズ中佐、アームストロング少佐、エルリック兄弟、君たちは信用に足る人物だと判断した。そして君たちの身の安全のために命令する。これ以上この件に首を突っ込むことも、これを口外することも許さん。誰が敵か味方かもわからぬこの状況で、何人も信用してはならん。軍内部すべて敵と思い、慎んで行動せよ。だが、時が来たら、君たちには存分に働いてもらうので、覚悟しておくように。は！仕事をこっそり抜け出してきたのでな。私は帰る。また会うこともあろう。では、さらば。どうしたのみんな。外の二人も固まってるし。いや、嵐が通り過ぎた。
頼まれた騎士の切符買ってきたよ。お、サンキュー。今度はどこへ行くんだ。ダブリス？どこそれ。南部の真ん中あたり。ここダブリスの手前。ラッシュバレー、何かあるの。オートメール騎士の聖地ラッシュバレー、一度行ってみたかったの。連れてって連れてって連れてって連れてけ。一人で行け。そんなところ誰が旅の費用を払うのよ。俺にたかる気か。いいんじゃない、ついでだし。やったー。リゼンブールにすぐ帰るつもりだったけど予定変更。マチャに電話してくるね。元気だな。いい嫁さんになるぞ。うちの嫁さんほどじゃないけどね。俺に言うな。そしてさりげにのろけんな。ダブリスには何しに行くの？兄さんといろいろ話し合ったんだけど、先生のところに行こうかと思って。俺たち絶対殺される。殺、あんたらの先生ってば一体。やっぱ怖いよ兄さん。耐えろ弟よ。なんでまた急に先生のところへ行こうなんて思ったの。理由は2つ。ここ最近どうにも負けっぱなしでよ、とにかく強くなりたいと思ったのが1つ。はあ、喧嘩に強くなりたくて行くの。あんたら喧嘩バカ。バッキャロー、そんな単純なもんじゃねえや。なんていうかこう、喧嘩だけじゃなくて中身もっていうか、もう。そうそう。俺は、もっともっと強くなりたい。とにかく先生のところに行けば、なんか強くなる気がする。二つ目は？人体錬成について先生に聞くこと。僕ら先生のもとで修行したって言っても、賢者の石や人体の錬成については教えてもらってないんだよね。そう、賢者の石がいろいろと物騒なことになってるからさ。ここは思い切ってストレートに元の体に戻る方法を聞いてみようかと思ってんだ。もうなりふり構ってらんねえや。先生にぶっ殺される覚悟で聞いて、聞いて、短い人生だったな、ある。せめて彼女だけでも作っておきたかったよ、兄さん。ディオールの暴動？ええ。
レト教とかいう新興宗教が住民を騙したってやつ。やっと収まったらしいですよ。はぁ、やだね。死者多数だとよ。イシュバールやら暴動やら、東部も大変だな。東部だけじゃないですよ。北も西も、暴動だ国境線だと急に賑やかになって。そのうち国家転覆するんじゃないですかね。中佐、どちらへ？昔の記録を調べに書庫に行ってくる。イシュバールの内乱、リオールの暴動、そして、おいおい、どこのドイツだ、こんなこと考え上がるのは。早く少佐と大総統に。はじめまして。それともさよならの方がいいかしら。イカスイレズミしてるな、姉ちゃん。知りすぎたわね、ヒューズ中佐。可愛い人ね。しっかりして。もう終わり？手加減はせんぞ。手加減はせんぞ。何やってんのよ。
面白い。これでどうだ。面白い。手加減はせんぞ。チェス。かわいい人ね。はい。そうはこっちのセリフだわ。デスクワーク派かと思ったら意外といい腕してるじゃないの、中佐。ヒューズ中佐、また家庭自慢の電話で。中佐、違う。何でもねえ、電話借りるぞ。大事さを豆腐に。悪い、邪魔したな。東方司令部。ロイ、マスタング大佐に繋いでくれ。外線からの電話は繋げない決まりになっておりまして。セントラルのヒューズ中佐だ。緊急で外からかけてる。コードをお願いします。ああ、もうめんどくせえ。アンクル、シュガー、オリバー、エイト、ゼロゼロ。コード確認しました。しばらくお待ちください。早くしろ、軍がやべえ。受話器を置いていただけますか、中佐。ロス少尉じゃねえな。誰だあんた。誰って、マリア・ロス少尉ですよ。
病院で何度も会ってるでしょ。いや違う、ロス少尉は左目の下に泣き袋があるんだよ。あ、そうだっけ。うっかりしてたよ。なんだってんだ畜生、夢でも見てるみたいだ。頭の回転が早いばっかりにとんだ災難だったね、ヒューズ中佐。手加減はせんぞ。これでどうだ。動かないで。制圧します。面白い。そこまでよ。大したもんだね。道理でラストのおばさんがしくじったわけだ。ほらよ。手加減はせんぞ。
勘弁してくれ。家で女房と子供が待ってるんだ。ここで死ぬわけにはいかねえんだよ。自分の女房を誘うっての？いい演出だろ、ヒューズ中佐。くそったれ。セントラルのヒューズ中佐から一般回線で通信です。またヒューズか。つなげ。私だ。娘自慢なら聞かんぞ。ヒューズ。ヒューズ。おい、ヒューズ。ヒューズ。うまい。ヒューズさんの奥さんね、すっごい料理上手なんだよ。作り方教えてもらったから、アルが元の体に戻ったら焼いてあげるね。やったー。こういうのもお袋の味っていうのかね。ヒューズさんも奥さんもエリシアちゃんもすごくいい人だった。ヒューズ中佐って親バカで世話好きで鬱陶しいんだよな。いつも病室に兄さんをからかいに来てたよね。本当に毎日仕事で忙しいって言いながらしょっちゅう見舞いに来てやがんの。今度セントラルに行ったら何か礼しなきゃな。殉職で二階級特進、ヒューズ准将か。私の下について助力すると言っていた奴が私より上に行ってどうするんだ。バカ者が。大佐、風が出て冷えてきましたよ。まだお戻りにならないのですか。ああ、全く。錬金術師というのは嫌な生き物だな、注意。今頭の中で人体錬成の理論を必死になって組み立てている自分がいるんだよ。あの子らが母親を錬成しようとした気持ちが今ならわかる気がするよ。大丈夫ですか。大丈夫だ。いかん。雨が降ってきたな。雨なんて降って。いや、雨だよ。そうですね。戻りましょう。ここは冷えます。
急に思い立ったように資料室に行くと出て行きましたね。それが私がヒューズ中佐を見た最後でした。何者かと争ったのか。ええ、おそらく室内から廊下へと血痕が残されていました。そういうことか。そんな。もう終わり？あら、やった！面白い。しっかりして。かわいい人ね。面白い。残念ね。そうだよな。面白い。チャンス。はい。手加減はせんぞ。もう終わり？死ぬまで殺すだけだ！かわいい人。
手加減はせんぞ。見つけた。そうはこっちのセリフだわ。デスクワーク派かと思ったら意外といい腕してるじゃないの、中佐。そして次に向かったのが、中佐は怪我をしたまま電話をしようとして、そこで何か考えていたようです。結局どこへもかけずに出て行ってしまったんです。はあ、軍法会議所で何かに気づき、所内で通信できたものをわざわざ外に出て私に連絡を取ろうとした。東方司令部の電話交換士は軍がヤバいというヒューズの言葉を聞いている。なんだ、あいつは何を伝えようとした。軍が崩壊するような事態が進んでいるとでも。大佐、アームストロング少佐をお連れしました。千代さを殺害したと思われる者たちの目星はついております。ならばなぜさっさと捕らえない。目星はついておりますが、どこの誰かもわからぬのです。どういうことだ、詳しく話せ。できません。大佐である私が話せと言っているのだ。上官に逆らうというのか。話せません。わかった、呼び出してすまなかったな。もう行っていいぞ。は。そういえば、我が輩言い忘れておりました。数日前までエルリック兄弟が滞在しておりましてな。彼らの探し物は見つかったのかね。いいえ、何しろ。その探し物は伝説級の代物ですので。そうか、ありがとう。これといった情報は得られませんでしたね。いや、まったく少佐はお人よしだ。ヒューズを殺害したと思われる者たちということは、相手は複数、ひょっとすると組織として動いている者たち。大佐である私の命令であろうというわけにはいかないということは、私以上の地位の者が少佐に口止めしているということ。軍上層部絡みと考えていいだろう。そしてエルリック兄弟の探し物、すなわち賢者の石だ。軍上層部に関わる組織と賢者の石とヒューズ中佐、一体どんなつながりが。さあな、私にもさっぱりだ。だがこのままで済むものか。もうじき私はセントラルに異動になる。あら、おめでとうございます。渡りに船とはこのことだ。上層部を探ってヒューズを殺した奴を必ずいぶり出してやる。公私混同とはあなたらしくないですね。こうもしもあるものか。大総統の地位をもらうのも、ヒューズの仇を討つのも、すべて私一個人の意志だ。上層部に食らいつくぞ。ついてくるか。
何を今さら。いや、何者だ。イシュヴァールの民ではないな。ああ、失敬。挨拶が遅れまして。この地区の殲滅を担当する国家錬金術師です。助けてくれ。何？しっかりして。もう終わり？あら、やった！面白い。ああ、実にいい音だ。もう終わり？手加減はせんぞ。髪の毛一本残さずね。手加減はせんぞ。かわいい人ね。もう何やってんのよ。
もう終わり？あらよっと！音だ。かわいい人ね。格の違いを見せてやる。本当に愚かで弱い悲しい生き物ね。死ぬまで殺すだけだ。もう何やってんのよ。と思わなかった。ここはどこだ。イーストシティの外れにある貧民街だよ。命一つ儲けたな、若いな。おめえさんあれだろ、指名手配になってたやつじゃろ。通報するか。構えることはない。このスラムはイシュバールゆかりのものばかりじゃ。身内を売るアホはおらんよ。イシュバールの生き残りがこんなにいるのか。ここだけじゃないぞい。各地に小さな集落を作ってひっそりと、だが元気に生き残っておるよ。こんなすす臭いところでも住めば都っちゅうか。世の中すべて我らが神イシュバラの懐なりじゃな。そうか、すまない世話になった。ああ動いちゃダメだよ、死にかけてたんだから。少年よ、俺の右腕はついているか。右腕？ああ
ひどい怪我だけど、両手両足ちゃんとついてるよ。でもすげえな、おっさんの右腕入れ墨？ああ、家族にもらった大切な。